このイベントには小学4年生から高校3年生までの10人が参加し、まず運転士からハンドルやブレーキの扱い方を学びました。そして向かったのは実際に車両の点検などで使われる車両センターです。出発進行。子どもたちは制帽を身につけ、IR 石川鉄道が実際に使っている車両を往復300メートル運転しました。楽しかったね。速度に気をつけました。ご案内いたします。この列車は10時37分発快速金沢行きです。また車掌体験も行われ、子どもたちが鉄道の仕事に理解を深めていました。